こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week ではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。弁護士主席大臣は第105代ガンデティリンボチの即位式に出席し、モンドごとのチベット施設を訪問しました。ケンポスナムテンベル議長を率いるチベット亡命議会代表団は、イングランドとスコットランドでの調査任務を終了しました。中央チベット政権は女性に対する暴力撤廃の国際デーを祝いました。アマラのイタリア語版がローマのイタリア上院の出版記念式で発表されました。米国国際開発庁のスティーブ・オリーブ局長率いる代表団はチベット亡命議会を訪問しました。第13回台湾巡礼ツアーが壮大な愛国心を持ってスタートしました。中央チベット政権は台北で主要な同盟国との共通基盤構築に関するシンポジウムを開催しました。今週火曜日、ペマツン主席大臣はカナダカ州のモンドゴードチベット人居住区で行われたシャーパチュゲリンボチェジュツェンロプサンとジェパル散歩の第105代ガンデンティーパンの即位式に出席しました。11月2日にダライラマ法によって任命されたリンボチェは、現在チベット仏教ゲルカンの開祖であるジャムケンチュゲゲボゾンガバンの聖書を務めています。式典では壮大な行進とリンボチェによるゾンガバンのラムルンの教えが行われました。翌日、ゲルカは新しいガンデティリンポチェの教授祈願を行う予定です。水曜日、宗教文化省の大臣でもあるペンバツン主席大臣はガンデティ道館で行われた第104代及び第105代ガンデティパンの教授祈願儀式に出席しました。国際ゲル財団北米ゲルムラム委員会中央チベット政権が主催したこのイベントでは、主席大臣、ガンデシャツ住職ヤンデリンボチによるマンダラの供養が行われました。また、チベット司法長官のテンジルン特使、議会議員、チベット仏教学校の代表者、そしてチベット市民社会の代表者も出席しました。ペンバシン主席大臣はガンデティド館での教授祈願式の後、モンドゴードのチベット人居住権の公式訪問を開始しました。STS 学校では学生たちにチベットの環境をアジアの給水塔として守る役割を果たし、文化遺産を大切にするよう促し、チベットの文化と持続可能性を守るためのツールとしての教育を強調しました。ペマツン主席大臣はチベットコミュニティと交流し、大域軍事福祉協会で殉職者に敬意を表すとともに、チベット医学を守るためのメンツイカーの取り組みを称えました。また STS 学校、サキャソイン、ニマソイン、ガンデンラチェソインを訪れ、僧侶たちにチベットの精神的及び文化的遺産を守るよう訴えました。11月19日、ケンポスナムテンベル議長及びダワツリン議員率いるチベット亡命議会代表団は、イギリス訪問の最中、リンジー・ホイール下院議長、バルヌ・ジュリー・スミス氏、ロード・デビッド・オルトン氏などの指導者と会談しました。イギリスの立法プロセス、中国とチベットの対話、そしてアメリカのチベット中国紛争解決促進法に類似した政策の採用が議論の中心となり、テンベル議長は中国によるチベットでの人権侵害を強調し、チベットに対する国際的な支援を強化するよう訴えました。代表団は11月20日にデビッド・トランスコムン、ダン・カーデン議員、ブリア・マクドーガル議員などの政府関係者と面会し、香港及びウイグルに関する全党派議員グループの円卓会議に参加しました。代表団は、阻害されたコミュニティを支援するための人権擁護活動や立法集団を探りました。11月22日、代表団はイギリスでの公務をチベット支援団体との円卓会議で締めくくり、アメリカのチベット中国紛争解決促進法に沿ったイギリスの政策を提唱するとともに、中国の情報操作に抗議しました。また、ジャミアン仏教センターでチベット人コミュニティと面会しました。代表団のスコットランド訪問は、スコットランド議会の紹介から始まり、続いて、サラ・ボーヤク議員、ロース・クリア議員、リンダ・ファビアニ元副議長と面会し、権限以上民主主義チベット支援についての会談が行われました。さらに、チベットに関する超党派グループの会議に参加し、スコットランド緑党のパトゥク・ハビとローナー・スレタ共同党首と気候変動対策について協議しました。
訪問の最後にはコミュニティでの夕食会とチベットの国際的な支援活動の見本であるスコットランドの民主的統治についての考察が行われました。イギリスとスコットランドへの調査団には、チベット事務所ロンドンの釣りヤンキ代表とスタッフ、NDI 及び米国国際開発庁のスタッフ、チベット亡命議会のプログラム担当者が同行しました。駐チベット政権は月曜日、女性に対する暴力撤廃のための国際デーを記念し、完全基準の失教行動で半日間のイベントを開催しました。このイベントは女性エンパワーメントデスクによって企画され、ジェンダーに基づく暴力への意識を高めることを目的としており、16日間にわたるキャンペーン活動の一環として実施されました。主賓のドマゲリ大臣はチベット人コミュニティにおけるジェンダー暴力に取り組む必要性を強調し、誤解を正すとともに安全、平等、被害者への支援を促進するための連帯責任を促しました。イベントはクイズ、ポスターコンテスト、衣装チャレンジなどの魅力的なプログラムが行われ、女性に対する暴力撤廃の重要性を強調し、締めくくられました。今週水曜日、ロマのイタリア上院で書籍アマラのイタリア語版が発表されました。チベット事務所ジュネーブのティネチュキ代表は、著者とすべてのチベット支援者に感謝の意を表すとともに、正義と自由を求めるチベットの戦いに対する国際的支援の継続の必要性を強調しました。元閣僚でダレイラマ法の妹であるジゼンペマ氏はチベットの大義についての世界的な認識を高めるために、この書籍を多言語に翻訳する重要性を訴えました。イベントではイタリア議会のチベット連帯議員連盟のアンドレア・デ・プリアモ会長、イレニア・マルバジ副会長、そしてテンバツリン元大臣がそれぞれ演説を行い、イタリアのチベット支援を示しました。今週月曜日、米国国際開発庁のミッションディレクターであるスティーブ・オリーブ博士率いる代表団がダラムサラにあるチベット亡命議会を訪問しました。代表団はドマツリンテカン副議長に出迎えられ、議会議事堂を見学し、常任委員会のメンバーと交流しました。ドマツリンテカン副議長はチベットに対する揺るぎない支援、特に立法措置やチベットの民主主義や福祉を支援するプログラムに対してアメリカに感謝の意を表明しました。また COP29 におけるチベットの気候的重要性を強調し、今後の気候フォーラムでのチベットの代表者参加を訴えました。さらにチベット人学生の能力を強化するためのチベット奨学金プログラムの拡大を求めました。同日、米国国際開発庁はチベット基金及び中央チベット政権と提携し、チベット舞台芸術研究所において5年間のチベット経済、社会、文化プログラムを開始しました。このプログラムはインドとネパールにおけるチベット人社会の回復力を強化することを目的としています。オリーブ博士はチベット基金のボーバンカンソ理事長、タラムトマチャンラ大臣の司会で行われた発表会では、教育、医療、経済開発に関する中央チベット政権指導者のプレゼンテーションが行われました。オリーブ博士はチベット人コミュニティの回復力を称え、チベット文化の保護と自立の促進に対する米国の超党派の支援を再確認しました。And so it's an honor to finally meet all of you who are dedicated to safeguarding the Tibetan culture, religion, and way of life under the compassionate guidance of His Holiness, the Dalai Lama, and continue to serve as a beacon of hope in a divided world. As you carry forward this proud tradition, know that you are not alone. The United States stands with you in preserving Tibetan culture, enhancing your economic opportunities, and fostering resilience and a self-reliant future. 第13回タワンティルスヤトラ2024が11月19日、グアハティで BTSM として知られるバラッティバッツァヘヨグマンチによって開幕され、インドとチベットの文化的及び精神的絆を祝いました。RSS のシニア活動家であるインドレシュクマル氏が旗を振り、23州から275人の参加者が台湾への旅に出発しました。主な山場としては、タレイラマ法の自伝メラデシュワ氏のヒンディー語版の紹介、中国製品のボイコットとチベットの救助に対する世界的認識向上の呼びかけ、そしてチベットとインドの歴史的なつながりと地域平和に与える影響についての考察などが含まれていました。1週間にわたるヤトラは、
モンゴル大ブンデラ・セラ峠を経てタワに到達し、インドのチベットに対する揺るぎない支援と正義への取り決めを象徴しています。11月23日から24日にかけて台湾の国立政治大学でチベット事務所主催の共通の基盤を見つけるためのシンポジウムをテーマとした雪国フォーラム2024が開催されました。フォーラムではチベットに関する米国の法律、世界のチベット政策、世界的な権威主義が台頭する中での中国、香港、東トゥキスタン、南モンゴル、台湾の民主化運動などが取り上げられました。情報国際関係省の岡町委員長官やケサン・ギャンゼンバー代表を含むチベット人指導者、学者、活動家らはチベットの主権を確認し、中道アプローチの下での無条件対話を支持するチベット中国紛争解決促進法のような最近の米国法の重要性について議論しました。2日間にわたるフォーラムの他の主な山場は、チベットに関する中国のシナリオに対抗するための米国の支援の重要性、チベットの人権と文化的アイデンティティに対する国際的連帯、そしてチベットと中国の交流及び世界的支援を強化するための戦略などでした。今週月曜日、中央チベット政権は中国の民主派やウイグル人、香港人、台湾人などの同盟国との協力を強化するため、チベット事務所台湾で中国側連絡官会議を開催しました。フォーラムでは中国の権威主義的影響力に対抗し、チベット独自のアイデンティティを守るための国際協力が強調されました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。